All right, so out of that random ass ending credit reel, let's see what the hell is happening now. The two idols. Why would they show the damn credits then? Several days later. じゃあ今度来日する機会があったらぜひうちの店に寄ってくれ。うん、行く行く。マスターのお店に行くの楽しみよ。やれやれ、いつの間にかこの店の常連になってるな、セブンのやつ。結局シャムロックはほとんど活動停止状態、クラスタもかなり減っちゃったって話なのよね。うん、そんな感じ。セブンはもう ALO でのアイドル活動はほとんどやってないらしいし、ファンたちも活動する意義をなくしちゃったんだろうね。あっけないものね。ファンなんだから最後までついていく的な男気はないのかしら。おい、シノンさんよ、どっちかっていうと ALO でのアイドル活動否定派じゃなかったか。応援してるのか嫌いなのかはっきりしろよ。別に私はどっちでもないわよ。いきなり手のひら返すなんて誠意に欠けるって思ってるだけ。まあでもそんなもんだろうな。流行り廃りを止めることなんて俺たちにはできないし、 ALO の印象を好転してくれたセブンというアイドルにはやっぱり感謝すべきなんだろうな。そうだね。 So they ain't gonna explain how she turned into a second form. They ain't gonna explain that? Okay. We just gonna forget how she just transformed into Angel Woman? Okay. Honto ka, Asuna? Um. Aitsu ni doushite mo kikitai koto ga atta nda. Ore, Smeragi ni atte kure. Chotto, Kirito-kun? All right. The Guild's Weapon Shop and Elizabeth Smithy. Let's go and learn the Holy Land skill. That's interesting. Let's see what we got. What items we can actually get. Leviathan? Wow. That's interesting. But anyway, what we want to do now is actually leave the item shop and most likely leave here to go view an event with Sumeragi. They put Kirito back in my party. Is he the only one? Yeah, he is. Klein was the hero today. It wasn't Kirito, it was Klein. Klein, son, he put in the work. F Kirito, when you got Klein doing massive damage on his bow, like, why would you not play with Klein? And he's safe. And my battery's about to die, son. スメラギ、一つ確かめたいことがあったんだ。お前、気候家とグルだったんだろ。突然何を言い出すかと思えば。レインがシャムロックの行動を把握していた理由を気候家から聞いたんだ。あいつはセブンの動向を自分がレインに流してるって言ってた。でも総務省の役人が一プレイヤーの情報をどうやって手に入れる。セブンは法に触れることはしていない。運営会社へ情報開示を求めるのは越権行為だ。だから運営会社へ手を回すよりもシャムロック内部にスパイがいるって考えた方が妥当だろう。そして一番適任なのがスメラギ、お前だ。Brilliant deduction, my boy Kirito. But can you care to explain how the fuck Seven transformed into Angel Woman? Smeragi Yota, 量子能力学の研究者にして七色博士の右腕なんだってな。気候家はリアルでもバーチャルでもセブンの近くにいるお前に協力を要請して動向を探らせたんだろう。なあ、お前はセブンに忠誠を誓ってたよな。でもお前は気候家の手の者でもある。お前の真意はどこにあるんだ。セブンへの忠誠は嘘だったってことなのか。
それは違う。確かに最初は彼女のことを研究チームの一員であり観察対象だと思っていた。だが彼女の研究への情熱を見ているうちに俺は心から応援したくなったんだ。菊岡さんがやろうとしていたことは VR 世界の状況を把握すること、そして今後どのようになっていくかを見定めることだ。彼はセブンを通して VR 世界のありようを見定めようとしていたんだ。そうだったのか。だからセブンの実験が失敗に終わった今、もう俺が ALO にいる必要はなくなった。今後この世界にログインすることはないだろう。お前と戦って分かった。俺はセブンを応援したつもりで、あの子から大事な何かを奪っていたのかもしれない。今の俺は、そうだな、セブンが楽しそうならそれでいい。スメラギとデュエルした時、俺は本当に楽しかったぞ。そうだな。少なくともお前と戦っている時はこのゲームを楽しんでいたかもしれないな。俺はまたスメラギと戦いたいと思ってる。だからゲームに、この世界に残ってほしいんだ。考えておこう。ああ、言い忘れていたが、菊岡さんから観察を依頼されていたのはセブンと。え？一体誰を？ライン。貴様だ。キリト。キリト。まあ、そんなところだろうとは思ってたよ。貴様とセブンが接触し、ぶつかり合うことで何が生まれるのか見たかったと言ってたな。あのおっさん。少なくとも俺もお前と剣を交えてみて分かったことがある。キリト、貴様はどこまでもこの世界に染め上げられた廃人ゲーマーだよ。ハードコアゲーマー。はあ、知ってるよ。He's a hardcore gamer. Hardcore. Hardcore parkour gamer. Alright, so we talked to Sumeragi. Now what we need to do is pretty much take ourselves all the way back to Klein's shop, or aka, excuse me, I meant to say not Klein, but I meant to say Lisbeth's shop in Brotherman's shop. So let's make it back all the way to Egil's place.スメラギさん、本当に ALO をやめちゃうのかな。何もゲームをやめる必要なんてないのに。キリトはライバルに卒業されて寂しいんだね。まあそのうち気が向けばログインしてくることもあるだろうって。そうね、いろいろあったとはいえこれで一件落着じゃない。でもちょっとまた今回の一件を踏まえて色々と見直すところがあるんじゃないかな。レクトの運営も今回は騒動が起きることもなく収まったからセブンちゃんも不問になったみたいだけど、これからはどうしなければならないか、もっと事前の対策が必要なんじゃないかしら。菊岡も似たようなことを言ってたな。 SAO、 ALO の2つの事件を踏まえてVR 世界の光と闇が見えたって。やっぱりそこに存在するのはプレイヤーという人だから。でも今回菊岡さんの采配って大当たりだったよね。まあ内心気に食わないけどね。あいつの手のひらで踊らされてるみたいじゃない。ああそうだな。そう愚痴らない。でもキリト君を ALO に誘導して裏ではレインちゃんにスメラギさんから得たセブンちゃんの情報を伝えて、結果うまく運んだのは事実だよね。いや待て、よくよく思い返せば俺はあくまで自分の意思で ALO に来たんだ。あいつの口車に乗ったわけじゃない。そんなにムキにならなくても分かってるって。 But they ain't gonna explain how she turned into the angel woman. Okay, I'm gonna keep asking that until they explain it。本当かよ。あ、
あ、すまんみんな。俺行かなきゃいけないところがあるんだった。お？何キリト君、どっか行っちゃうの？あ、なあ、お前の大事な人のところだよ。Rain。え？まあ、すぐに本人からちゃんと話があると思うから楽しみにしておけ、七色。何を言ってるの？わからないからちゃんと説明して。 Logging out and logging back in。 おかえりなさいませ。ご主人様、お一人ですか？ Bruh。 はい、はい、一名様ご帰宅です。あの、はい、この店で働いてるカラタチさんって子、今いるかな？ご主人様、ここはそういったご指名などができるお店ではないのですが。あ、そう。それではこちらのお席へどうぞ。メニューは後ほどまたお伺いしますので。はい。レインがスバルと攻略後、全くログインすることはなかった。何度かメッセージを送ってみたが、返事も一向に返ってこなかった。あいつ、この店辞めちゃったのかな。何ですか、ご主人様。その別れた女のことが忘れられないとでも言いたげな寂しげなお顔は。僕まさか来てくれるなんて思わなかったな、キリト君。プリビエット。レイン、あ、じゃなかった。リアルではカラタチニジカさんだよな。ううん、このお店のメイドさんネームではレインの名で通っているのです。そうか。じゃあ引き続きレインと呼ばせてもらうよ。ご主人様の仰せのままに。レイン、もうエール王には戻ってこないのか？うん、ちょっと厳しいかな。 SAO の一件でお母さんに散々迷惑かけたし、これ以上 ALO で遊ぶのはちょっとね。それに言ったでしょ、私妹の七色に会うために ALO にログインしたって。もう会えたし、問題も解決したし、これ以上入る必要もないかなってさ。レイン、お前が寂しそうに何か話している時は大体嘘をついてる時だ。え？本心を押し殺して話してる時、お前は大体そういう顔をするんだよ。そうかな。ひがみでセブンを見に行ったのだって全部嘘だったわけだろ。ラストダンジョン攻略中にも嘘をつくなんてどうかと思うぞ。いや、別に嘘じゃないって。最後にセブンに対してまくし立ててた内容、あれを聞けばお前がどれだけ妹を心配してたか誰だってわかるさ。つまるところ、お前はあの子を守るためにエール王にやってきた。キリト君、お見通しすぎて怖いよ。 I'm Kirito and I'm a motherfucking genius。 妹がマスコミとか世間の話題の的になって、プライベートまで餌食にされていくのが我慢ならなかったんだよ。自分が生地同類の仕事をやってるから、この世界の酸いも甘いもよく理解してる。ひがみなんて本当は全然なかったんだろ。私そこまで仏じゃないよ。でもほら、やっぱり姉妹だからね。何かいろいろ祭り上げられてさ、巻き込まれてるあの子見てたらちょっと痛々しくなっちゃってね。どうにかしてあげられないかってそんなことを考えるようになって、でいろんな気持ちが混ざったまま、気づいたら私 VR 世界にログインしてた。でシャムロックに入ろうとしたんだけど、嘘がバレて速攻で追い出されちゃって。菊岡さんとは入院してた時に面識があったから、家族のことを打ち明けて、せめて妹の情報が追えないかってダメ元で頼んでみたんだ。
それで内々に教えてもらったってわけか。うん、でもほら、姉って言っても別に一緒に暮らしてたわけじゃないし、あんまり姉らしいこともしてないからね。見守れたらくらいのつもりだったんだけどね。いや、あの時レインはちゃんとお姉ちゃんだったと思うぞ。ありがとう。俺がセブンを止めようとした3つ目の理由も似たようなものだからな。え？ 3 つ目の理由何かあったの？単純な話だよ。セブンのゲームに対しての姿勢、いや、言ってることが気に入らないだけだ。ん？どういうこと？セブンがエール王にログインしたのってクラウドブレインの研究のためって言ってただろ。どんな目的があってゲームをしようとは個人の自由なんだけどさ、純粋にエールを楽しもうと思ってやってきた俺としては気に食わないんだよ。俺だったらどんな目的があったってゲームを楽しむことを忘れないのに。 Damn, so you trying to make her sound like Anita Sarkeesian? Damn! She's no Anita Sarkeesian, but I hate her! Like, damn, Kazuto! でも？あいつの本心にはやっぱりあったんだ。子供らしくて、ゲームを遊びたくて、周囲に期待されて無理していた気持ちが、いろんな思いを混濁させながらも結局大人であることを優先してた。それが気に食わなかったんだ。セブンに対してじゃない、そういう状況に対して。キリト君熱いね。別にいいだろ。でもありがとう。あとな、さっきお前が言った言葉、これも嘘だって俺にはもう分かってるぞ。え？もうエール王にログインする理由はないって言っていたけど、あるだろ。え？ないよ。だって七色のことはもう一件落着したと思ってるし。違う、お前はあの世界が好きなんだろ。え？そもそも相当のオンラインゲーマーじゃないと SAO をやろうなんて考えないだろうし、レインは生粋のゲーマーなんだよ。 VRMMO の世界を愛しているんだ。同じゲーマーの俺が言うんだから、それは間違いない。じゃなきゃ妹に自分の遊び場汚すなだなんて言わないだろ。キリト君、 SAO であんな目に遭っておきながら ALO に入れる覚悟のあるやつなんて大体そんな人種だよ。まあそうかもね。いや、違うか。え？俺は、そう、最初から君がそういうやつだと思ってた。え？あの時俺の索敵スキルをかいくぐったスキル、あのスキルのレアリティを調べてみたんだ。あれって相当レアな装備じゃないとつけられないものだったよ。あんなスキルのついた装備をソロプレイヤーが早々にゲットしてたのか。She's a speedrunner. I've been joking about this the entire time. I was joking about that a little bit earlier in the playthrough, but apparently it's true. She's a speedrunner. Yeah, yeah. Kirito, 名探偵にはかないませんな。You're a speedrunner. 全くその通りだよ。You're a let's player. でもね、やっぱり私は ALO にはもう戻らないよ。私やっぱりアイドルとして夢を追いたいの、成功したいの。 She's doing 100% speed runs. 七色には相当先を越されちゃったけど、歌ってコンサートをして、 She was sitting there doing any percents. そして多くのファンに熱狂してもらいたい。それが私の一番の夢だから、これからはそのために自分の時間を精一杯使いたいんだ。だからね、キリト君がもしここに訪ねてきてくれたら、このお店も辞める、そのつもりだったんだよ。そうか。これから私は本当のアイドルを目指すよ。歌の勉強もたくさんするんだ。オーディションもたくさん受けてみる。まあ最初は失敗ばかりだろうけどね。わかった。寂しくなるけど、それがレインの夢ならこれ以上は言わない。そ
それにね、今また ALO に戻っちゃうと、そこで簡単に出会える妹に真実を言っちゃいそうな気がして。言えばいいじゃないか。ダメ、やっぱり私言えない。ちゃんとあの子と対等になってからお姉ちゃんだぞって威張って再会したい。この現実の世界でアメリカに行ってね。じゃあ俺からも条件を一つ、最後に一つだけ俺の頼みを聞いてくれないか。え？レインとセブン、君ら姉妹には今回相当恩を売ったつもりなんだ。一つくらいいいだろ。その私、これから一体どんな恥ずかしめを受けるのでしょうか。バカなこと言うなよ。もう一度 ALO に来てくれないかな。だから私は行けないって。都合のいいタイミングでいいからさ、草原で待ってるぜ。じゃな。ちょっとキリト君、もう強引なんだから。 Dude just love。Damn it, Kirito! You're prolonging this damn epilogue!